皆様大きな拍手をお願いいたします。それではまずグループのご紹介をお願いします。はい、挨拶します。せーの、こんにちは、メイリンです。こんにちは、メイリンのみゆです。よろしくお願いします。ありがとうございます。続いてセリナさん、お願いします。こんにちは、メイリンのセリナです。ありがとうございます。では続いてなごみさん、お願いします。こんにちは、メイリンのなごみです。今日はよろしくお願いします。ありがとうございます。続いてイエソさん、お願いします。こんにちは、メイリンのイエソです。よろしくお願いします。ありがとうございます。マシロさん、お願いします。こんにちは、メイリンのマシロです。よろしくお願いします。ありがとうございます。続いてスエさん、お願いします。こんにちは、私はメイリンのスエです。よろしくお願いします。ありがとうございます。続いてガンさん、お願いします。こんにちは、私はメイリンのガンです。デビューしてこうやってすぐ日本で記者会見という形でたくさんのメディアの方々に集まっていただいて、またそれを同時に生配信までさせていただけて本当に光栄ですし、今日一日短い時間ですけれども、私たちメイリンの魅力をもっと知っていただけるように頑張りたいと思います。ドラマの衣装が登場してダンスの振り付けもすごく可愛らしかったです。メンバーの皆さんにも感想を伺いたいと思います。まずイエソさん、いかがでしたか？일단 멤버들이랑 같이 이 뮤직비디오를 찍을 끄면서 진짜 잔디밭을 구르기도 하고 같이 뛰어다니면서 촬영을 했는데요. 먼저 뮤직비디오를 촬영する間 みんなで 芝の上を 走ったりだとか 転んだりだとか 転がったりだとかしていたんですけれども 진짜 저희끼리 같이 뛰어놀면서 즐거웠던 모습들을 뮤직비디오에 담아주셔서 너무 감사하고本当に私たちがリアルに楽しんでいる姿をそのままミュージックビデオにしたためてくださったことに感謝しておりますし、そしてメンバーたちのがめっちゃ可愛いからよかったです。ありがとうございます。続いて何かミュージックビデオ撮影での裏話やエピソードがある方いらっしゃいますか？まずは、はい、このミュージックビデオが本当に自然な笑顔だと思うんですけど本当に暑くて、暑かったんですか？本当に汗だくになりながら、私たちが外での撮影シーンだったんですけど、はい、本当に一日中汗だくになりながら、撮影は真夏に行ったんですか？8月なので、8月、はい、本当に外で36度、すごいとか、その中でダンスシーンを、なんか猛暑の注意報が出るぐらいの日に撮影をして、本当に大変だったけど楽しかったです。いいですね。他にもエピソードある方いらっしゃいますか？はい、やっぱり今マシロお姉さんが言ってくださったんですけど、本当に暑くてもうお顔が真っ赤になってしまうほどだったんですけどみんなそれを我慢というか見せないように皆さん本当に綺麗に取り繕って、取り繕ってムービー撮影に挑めたので、うん、こんな結果ができ出れたと思うので、本当にお疲れ様でございました。皆さんお疲れ様でした。こうデビューっていうことで、その最初のこう出会った時とかどうだったんですか？初めてこう初めて出会い、やっぱり最初は何ですかね、まずは親しくなることが一番大事だと思ったので、はい、練習時間は本当にみんなで真剣に取り組んで、うん、ご飯とかの他の時間ではもっと楽になれるように、私もそうですし、メンバーもみんないたずらとかお互いし合ったりして仲良くなるのは結構早かったと思います。そうなんですね、はい、メンバーの皆さんの中で一番ビビリなのは誰ですか？これはもう浮かびますか？もう頭に、はい、イグヌン大丈夫ですか？それでは花ドゥセで、指差しをお願いします。いきます。花ドゥセ、お、指差しはあれ2人に分かれるのかな。マシロさんにあげているのは1、2、3名、あと自分もってことですかね。マシロさんも自分自身が2人かなって、そして他は、セリナさんに 3名ぐらいですかね、はい、じゃあ半々ぐらいなのかな。
2人です2人かですけど、じゃあまずじゃあ真白さんなんでこうビビリだなって思うんですか、イエさん。なんでしょう、虫とかが出るといつもキャー虫に捕まえて言われるので、はい、すぐ呼ばれます。ちょっとメンバーたちこれ捕まえてあそこあそこって言って、あそこしか絶対に捕まえないんですけど逆にこう捕まえれるよみたいな人がいるんですか、たくましいガオちゃんが捕まえてくれて助け合いながら、はい、じゃあ、なごみさんはどなたに。私はセリナちゃんなんですけど。どうですか、ビビリエピソード。よくちょっと怖めの動画とか流れてきた時に共有したいじゃないですか、はい、なんですけど、セリナちゃんに見せようとするとすぐに目隠して絶対嫌だじゃあ、ホラー系が苦手。そうなんですね、小技になんですね。じゃあ、虫が苦手と、そしてホラー系が苦手。あ、マシルちゃんは怖いのも苦手。あ、怖いのも苦手うんうんって忘れてました。怖いのも苦手、はい、怖いメンバーの皆さんの中で一番おしゃれなのは誰ですか。おしゃれ、洋服どうですかね。きっとね、皆さんおしゃれだと思うんですけど、では、いきたいと思います。ハナ・ドゥ・セ。セリナさんにあげてるのが、あ、ナゴミちゃんとガウンさんで、そしてセイさんにあげてるのが、セイさんがマシロさんで、マシロさんが私はカガウンさん結構バラバラで、ミュウさんは私自分です。あ、自分です。あ、じゃあ自分の理由とかも教えてもらおうかなどうですか。私は練習、はい、練習するときはちょっとダサい格好で行ってるんですけどどこかにお出かけとかなったときには本当にさっと変わるので、うん、おしゃれじゃないかなと思うんですけど、どうですか。どうですか、皆さんおしゃれ。おおしゃれ。普段着がちょっと練習着なので、じゃあ普段着とそのおしゃれにするぞの時の気合の入り方が、そうです、やっぱオンオフが私が一番しっかりしてるんじゃないかなと思います、はい、これからちょっと期待してみます。期待してみます練習は抜いてくださいね。真白さん的にはいつも気合入ってるのはガウンちゃんになるんですかね。私は何ですかね、服とか着る時のバランスをすごい上手に組み合わせるなって思います、うん、色とかも結構たくさん使いますし、すごい嬉しがってハート作って嬉しがっておりますが、他は誰ですかね。スヘさんが当てたのは真白さんですね。どうですか、おしゃれさん、真白さんは。ああ白鬼が犬のお二人、チュアニーの鳥バナガジョココラボスミ。白鬼、白姉さんが着ている服が私の好みにめちゃくちゃハマるんですねどういう系統なんですか、真白さんの服装では。シュシュ、綺麗な感じ、綺麗め、綺麗めな大人な感じのお衣装を着てるということで